はい、どうもユッキーです。紹介がね遅れたんですけども、メダカね、ヒメダカをね10匹ね、16日ぐらい前に、導入しました。はい。そして、このね水草というか浮き草ですね、浮き草も、導入しました。うん、間違えて多分ね動画をね削除しちゃったんですよね。うん、で10匹ねちゃんと元気にね泳いでおります。うん、うん、で10匹はいるんだけど、エビですね、エビがですね、ちょっとね血エビたちがですねどこ行ったかちょっと分かんないんですけど、結構壁にこいつとかね、この水槽の壁にねちょっとねあれが出てきました。苔というかね、苔がねちょっとねうっすらと生えてきたんですよ。うん、まあそれがちょっと気にはなるんですが、うん、でね流木を入れた時に、まあ、かなりのね茶色いなんかブラックウォーターみたいに、ね、なったんで、ここのダイソーにね買ったね、炭木炭をね、入れました。そしたらだいぶマシになりましたね。はい、うん、まあそんなもんかな。うん、まあヒメダカもね可愛いですね。ちゃんと10匹ねいます。うん、ということでご視聴ありがとうございました。